記念ってどんなレースですか？はい、阪神競馬場芝 2200m、 出走馬はファン投票で決められる G1 レースですよね。そう、年末に行われる有馬記念と同じく上半期の締めくくるレースとして1960年に創設されました。ファンの夢を止めて、さあ春の G1 戦線を戦い抜いてきた馬に加え、このレースを目標として調子を上げてきた馬、あるいは海外遠征外の馬などなど、さまざまな臨戦過程の馬が数々の名勝負を繰り広げてきた春の最強馬決定戦です。僕はこう思います。宝塚記念とは凱旋門賞への運命の扉である。まずはここで国内最強であることを示して海外のビッグレースへ。特に近年ではフランス凱旋門賞に挑む馬たちもいて、例えばヒップインパクト、タップダンスシチュー、ゴールドシリーズなど。そう、まさに宝塚記念は凱旋門賞への運命の扉なんです。そんな宝塚記念、林先生の注目はトゥラメンテです。あっという間に抜けました。現役最強馬と言っても過言ではない動画、強かった去年のクラシック期間、その後休養を挟んでドバイへと挑戦。惜しくも負けはしましたが、落血していたなど決して状態は万全ではなかったようです。今回この宝塚記念を解消して、まず国内最強であることを証明し、そして再び海外へとチャレンジしてほしいですね。まさにこのレースに凱旋門賞への運命の扉を開けられるかどうかがかかっているんです。